アーサー王が眠るお墓があると言われているグラストンベリーの修道院に来ました。おっきいですね。どっから入るんでしょう。ちょっと探してみます。ここが修道院の入り口です。入ってきます。ここはとても由緒ある修道院みたいですね。入場しました。入場料は7ポンド50ペンスでした。ではアーサー王のお墓に向けて歩いていきたいと思います。ここがグラストンベリー修道院の中になります。今回アーサー王のお墓を見に来たわけなんですけれども、この修道院自体もとても由緒あるもので、世界最古の、キリスト教修道院だそうです。これがその遺跡なんですね。いやー、すごいですね。なかなかこういった、修道院の遺跡で見たことがなかったんで、なんかそれより昔の、例えばギリシャ時代とかローマ時代とかでしたらね、こういう遺跡とかありますけど、まあ、教会、中世の教会の遺跡ってのはなかなか見る機会がないと思います。そしてこれがキングアーサーのお墓です。修道院の廃墟の中にありました。もちろんね、一般的にはお金に困った修道院がその人を呼ぶためにそういった話を作ったという説が有力らしいんですけれども、この雰囲気がね、キングアーサーがここに眠っていなかったとしても何か特殊な雰囲気がありますね。お墓のすぐそばになんか仰々しく区切られた場所があります。祭壇、修道院の祭壇の場所わかんないですね。後で調べてみます。
今回は、グラストンベリー修道院にあるアーサー王のお墓でした。街中にあるんですけれども、とても、静かでやはり神秘的な雰囲気があります。ではまた別のアーサー王の、ゆかりの地で会いましょう。